ソフトバンク GE、2022年3月期決算、最終損益が、1兆7080億円の巨額赤字。ソフトバンクグループが、2022年3月期の、連結決算を発表し、最終損益が、1兆7080億円の、赤字になりました。ソフトバンクグループの、発表によりますと、去年3月から今年4月までの、連結決算は、最終損益が、1兆7080億円の赤字になりました。前期は、純利益が4兆9879億円と、国内企業としては、過去、最大を記録しましたが、一転、赤字に転落しました。韓国の電子商取引大手、空間、など、傘下のビジョンファンドが投資する企業の価値が下がったほか、人工知能関連企業へ投資してきたファンドの業績が大幅に悪化したことが背景にあります。